みんな生きるために忘れるから。恋なんてするんじゃなかった。友達って結構ダサいんだね。そんなこと自分の生徒に背負わせんのかよ。好きな人が自分を好きってすごいことなんだよ。ありのままの自分で生きてね。待って、話がしたい。出会えてよかったです。出会えてよかった。でも僕らは教師と生徒だから。先生さようなら。3月25日24時59分。先生さようなら。